美容針のスクールを始めんねやんか。俺な、もう21歳の時から美容針のお仕事しとって、この前な、38歳になってんやんか。せやからもう17年も美容針のお仕事やってんねんけど、まあそんな中でな、この業界にな、俺めちゃめちゃええ思いさせてもらってんな。美容クリニックを出すっていう夢も叶えてもらったし、めっちゃええとこ住めてるしな。せやからここらでちょっと業界に恩返しせなあかんなと思って、今回スクールを始めることになってんな。でもな、俺な、まだまだやりたいこといっぱいあるから、いつまでこれやるかわからへんねんけど、美容針めちゃめちゃ上手なってな。この業界の第一線で活躍したい鍼灸師の人は、俺のこの17年の経験と知識と技術を全部お伝えするから、俺にな、スクールの詳細聞きたいですって DM 送ってきて。